はいどうもピョーキングです。今日もトロールコースト一発マリオやっていきますか。で今日のトロールコースディストロールメイクミッシックということで、ミッシックっていうのはね、私は病気ですっていう意味になるんですよ。なんでこのコース、私は人を騙す病気ですっていうことになるんじゃないでしょうか。それじゃあ早速やっていきましょう。クリア率は 0.71%。 この方はですね、トロールコースを作るのがめっちゃ有名な方だからさ、そういう意味でつけたんじゃないんでしょうか。うわ、この船めっちゃ怪しい。なんだここ、なんもねえのかそれじゃあこの柿も踏んでいきますなかなかやるじゃねえか。じゃあここは一旦さ、つたに捕まっておいて先に進みたいと思います。こっから先どうすればいいんだろう。チョロップーかナイス、危ねえ。で次はこの P スイッチを踏んで記録を出せっていう感じかな。一旦待っておこう、絶対ここバレかなんか出てくるよ。本当か、本当に出てくるのか友達。くそれじゃあここはもう何もしない、何もしないでパウだけ叩けばいいのかな。いやパウだけ叩いてもさ、あ、なるほど、チョロプーが出てきてくれるんじゃ、危ない。それじゃあ進みますか。頼む、下に、やばい、これはまずいんじゃないの。左見てもやられるよね。で、ね、この上行ってもやられるよね。このチョロプー抜けるのがちょっと難しいんだよな。一旦こっから右にジャンプ、あぶねそれでよかったのか。でこのまま下に降りていけるっていうわけだね。さあ行きましょう。ここは走っていくよ。ドッス下見てるもんね。頼む、よしよしよし、なんでなんで壊さないのパンを。ここはジャンプ、そして左にジャンプ。あいつ熱々、これでいいよ絶対に。そしてこのまんま、そしてチョロップが下に落ちていきました。そしてこれはファイヤー取って上に行けっていうことでしょう。うわどうしよう、このまま下に向こうに行ってみる。この書き物のところに行って、何をするまずい、これまずいぞ。一旦右に避難するぞこれで大丈夫、邪魔くせえ。このチョロップ一旦倒しておく、倒しておいて。これは何、何もないのか。一旦このドアに入っていきたいと思います。そしたら何がある。うわスタート位置戻されたじゃねえか。大丈夫、なんでよそれじゃあここ左に行ったらいけなかったっていうことだよね。このまま上行ってみようか。で、あぶねあぶった。でこの左のドアでいいっていうことでしょう。さあ行きますか。でここで違う、何もしないで、何もしないでいいよ。このまま何もしないで、そして上、合ってるよ、絶対合ってるこっち。そしてこのまま左向いたまま上がりたいなやばい、これもう、いや一旦下行こうか。このまま下に行って左に行けば大丈夫だよね。さあ行きますか。マリン、このまま突っ込んでくれ、頼む、キュッキュッ頼むって、邪魔すんなって。それじゃあここは何もしないで土管に入れっていう感じだね。このままダッシュして間に合わないから、さあよしよしよしさあじゃねえんだよ、ここはオンオフをしてすぐ右に行く、これで合ってる。うわ違うのかな、じゃあもう一回オンオフしてすぐ右に行くあだー、いやなかなかいい線行ってたと思うんだけどな。じゃあここは一旦オンオフをしてもう一回オンオフして、この場所でファイヤーを取れっていう感じで。それじゃあ行きますか。でここは隠しブロックかな、なるほど。でここも隠しブロックで、うわあの喉がめっちゃ怪しい。こっちはなんだ、頼む、何もないで、マジで大っけっぽい。いやでもさ、これ上からスターが降ってくるだけだったらここで待っておけば問題ないっていうことだよね。多分この場所にずっと持っておいたら簡単にやられることができるよね。これはぬるいね。そんじゃあここの青のとか無視して先に進もうか。何もしないでいいよな。さあこのまま右に、あちっちゃくされたじゃねえか。トッスンが来るのを待っておいて今このタイミングで先に行けばいいでしょう。さあここはステークブロック、信用していいのか、信用したいと思います。頼む、このまま上、くっそもう分かったよ、一旦このステークブロックから降りてドクロリフトに乗れっていう感じだね。それじゃあ進んでいきましょう。
このステークブロックに乗った瞬間降りる、そんでドクロリフトと一緒に上がっていけっていう感じだね。さあ行きましょう。でここはおう、あっ、あぶねやぶねくれ、それ必要なやつだよ。邪魔くせえ、あいつら。くそ、こいつらも邪魔くせえ。一旦オンして、一旦オンして、このまま右出していくよ。シャウダンプダンプダンプ。そんじゃここは右のベッドのところ行ってみようか。ベッドのとこ行ってそのまま下。よしよしよし。さあこのドアに入っていきましょう。オープンで、プロパン潰されるところやったね。ここはどっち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 、上上、やった来た。待って、その靴大事なやつだよ。でここで、さあ中間ポイント取れました。うわ、靴持っていけばよかったな。まあまあ中間ポイント取れてるからね、こっちのもんだよ。魚いや、まさか魚が降ってくるとか思わないじゃん。じゃあ一旦この靴を履いて土管に入っていこう。それじゃあ進んでいきましょう。でここは左でいいのかな。一旦左行ってみる。いやねえ、ここは右おしっぱでいいのかな。赤いのかなんか出そうじゃない。エンジェルハナーまた魚。いや、まさかエンジェルハナーに襲われるとは思わなかったな。じゃあこのボム兵が爆発してちゃんと上に行こう。そしてさ、この上も多分いると思うんだよね。ほら来た。そして花が落ちてくるみたいな、そういうことでしょう。さあ右に行きたいと思います。うわ、どうしよう。あのピースイッチとしてなんかありそうじゃない。うわ、なんもないのか、この上は。はだじゃあここは素直にピースイッチを踏んで何もしない。そんでこのパネの上に乗って上に行こう。そしてここは、うわ、どうしよう。このリング取っていいのかな。そしてこのまんま右にダッシュ。ひっいや、危なくはないんだけど、この砲台どうすればいいの。防ぎようがないね。マスターソードを手に入れる前に上に行けっていう感じだろうね。多分これで合ってると思うんだよね。それじゃあ進んでいきましょう。ここはピースイッチを踏んで何もしない。この唇植物、ピースイッチを押して唇植物を襲ってきたから何もしない。これで正解でしょう。さあこのリングを取って叩く。多分これでいいよね。そしてこのブロックを破壊して先に早く早く危ねえ、くねえ。次は絶対あのコンボ野郎に負けないよ。みんな見てて、ちゃんと倒すから、あのコンボ野郎。さあこれでスターが取れるだろうきっと。そしてどこに行けばいいの。あっ、きた、やったどうもありがとうございました。はい、それじゃあ次のコースは一発マリオワンジャンプピースアート3ということで、このコースですね、サムネを見てもらっても分かる通りピースイッチが一つだけ、そしてゴールバーがあるだけなんですよね。ただそれだけなのにクリア率が 0.12%、 めちゃくちゃ難しいんじゃないんですかね、このコース。それじゃあ早速やっていきますか。でね、このコースピースイッチを右側ギリギリで踏む、それ一択だと思うんですよ。それがそんなに難しいのかな。いや、僕ね結構ピージャン得意だからね。あ、いけた、一発クリアですかいや、これすごくない。一発クリアってなかなか見ないよね。いや、ちょっと待って、今のはさすがにたまたまなんじゃないかな。クリア率 0.12% ってそんな簡単にクリアできるコースじゃないと思うんですよ。なんでもう一回やってってみるねいや違うんだって、ギリギリを攻めるとああいう風になるんだって。ちょっと次はちゃんとやっていくよ。だから違うんだって僕思ってることがあってさ、これ真ん中ら辺でピージャンしてもいけないのかな。あ、やっぱいけんね。ということは右ギリギリを狙う必要があるんだね。はい、それじゃあクリア方法も分かったしね、さっきクリアしたことだし、今日はこの辺で一旦終わりたいと思います。ただ最後にさ、めちゃくちゃ本気でやってみていい。もう超集中していくから、ちょっと見てて。めっちゃ珍しいよね、だましコースでスピードランって。最速クリアが39秒ってことは意外と早く終わるかもしれないんですよ。それじゃあ早速やっていきますか。クリア率は 0.68%。 まあ早く終わったらね、早く終わったら別のコースを追加していきたいと思います。それじゃあやっていきますか。もうやってってるけどまあここはまずパンを投げ続けたら問題ないのかな。
何この人、何を出してくるんだ。あにゃーなるほどね、最後のパンがあるじゃん。あそこで投げたらいけないんだよきっと。だからこの場所で一旦何もしない、それで先に進めんやん。投げてもダメ、投げないでもダメってどういうことだろうね。もう一旦投げてみようか。そしたらなるほど、最後のパンブロックは上に投げろってことかな。さすがと言わざるを得ないで、ここで上の方に投げれば進めるっていうことか。そしてトロールコースとスピードラン、早口になってしまったら申し訳ない。オフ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 ここは絶対に引っかかるでしょう。ジャンプジャンプ、何もしない。そしてここでジャンプすればいいんじゃないの。あっ、いけたたまたまいけました、骨いや、ここの骨の場所の行き道が分かんねえな。ここどうやって行くんだろうね。あ、分かった、ここでシャキンかぶれるのか。で、この状態で右に進めると、そういう感じだね。さあ行きましょう。どんな感じだ、ロケット頼む、来たそうなんじゃねえんだよ。あっちの土管に行けっていうことか。いや、あっちの土管って言ってもさ、どの辺で落ちればいいんだろうね。どこどこどこいや、わかんねえって。印をくれよ。多分ね、ちょっと目印つけてる、この場所だと思うんだよね。よし、来たさあ進んでいきましょう。ここでキノコを取って走っていきたいと思います。うわ、どこが怪しい、真ん中怪しくない。多分あの矢印がないところが正解っていう感じなんじゃないの。さあ行きましょう。このまま突っ込んでゴールまで行きたいと思います。多分ここもここだよ。よしよし、ブブーじゃんか、大丈夫いや、こんなの2分の1じゃんか。下でいい、下で合ってんのかな。頼む、下で合わせて。やったピンポン言われたよ。こっちで合ってんじゃない。そしてこの上に脱水予感がしたな今な。ドスの下に扉があったのが見えたぞ。いや、やっぱりね、こっちは何よ死にたいケンポン、頼む誰か助けていや、今日は見事2分の1当てたね。幸先いいかもしんないね。それじゃあここは一旦パンを投げる。そしたら下にドアがあったんだよね。さあ進んでいきますか。ここで、危ない、何かトゲピじゃあここは Z で行けっていうことだね。きっとこれで行けるはず。さあ行きましょう、このまま。それじゃあ次はちゃんと赤いところ、ここに乗りたいと思います。そして左のこの穴に行けということでしょう。ブブーいや、合ってんじゃない。ダメやん、こっから下に降りて右ダッシュすればいいっていう感じなんじゃないの。そういう感じでしょう。あーね、そういうことしてくるわけね。そっちがそのつもりなら僕も本気で行くからね、覚悟しといてよ。ジージー、あ、危ない、やめっちゃ焦った今。どうもありがとうございました。この動画が良ければグッドボタン、そしてリオキングのチャンネル登録ぜひよろしくお願いします。そして Twitter、TikTok もやっていますんで、動画説明欄の方からフォローをお待ちしております。最後までご視聴ありがとうございました。それじゃあまたね。